今回はシンプルな調味料だけで作るナスの浅漬けの作り方をご紹介します。みずみずしいナスの美味しさを丸ごと味わえる一皿です。後半では簡単なアレンジもご紹介しますので、ぜひ最後までお楽しみください。今回は大きめのナスを2本使って作ります。重さは約 400g でした。小さいナスの場合は 3,4 本用意してください。ナスを切る前に酢水を用意しておきます。ナスのアクに含まれる成分は抗酸化物質なので、アク抜きはしなくても問題ないんですが、今回は変色を防ぐために短時間だけ酢水につけます。ナスを洗ったらヘタのギリギリのところで切り落とします。ナスはこの上の方まで美味しく食べられるんですよ。ヘタを剥がします。新鮮なナスほどヘタの部分に鋭いトゲがありますので、扱うときは手に刺さらないよう気をつけてください。硬い部分も包丁で剥きます。ナスを食べやすい大きさに切ります。縦に4等分、横に3等分から4等分に切ったものはすぐに酢水につけます。ナスの白い面を水につけておきましょう。皮の鮮やかな紫色はナスニンという成分で非常に高い抗酸化作用を持っています。この色素は水に溶けやすいため、長時間水にさらしすぎないのもポイントです。下の方の太い部分だけはさらに半分にして細く切りました。ナスを漬けている間に漬け込み液を仕込みます。今回は簡単に袋で漬けます。ジッパー付き保存袋でも問題ありませんので、お手持ちの袋で漬けてください。水を 150ml、 お塩を小さじ2杯入れます。お酢を大さじ1、酸味がマイルドな米酢がおすすめです。お塩を溶かします。酢水につけていたナスの水を切り、調味液につけていきましょう。水気を拭き取ったりする必要はありませんので、そのままつけていきます。袋の上から揉み込んでいきましょう。はじめは漬け込み液が少なく感じられますが、優しく揉み込むうちにナスの水分が引き出され、しっとりと馴染んでいきます。30秒くらい揉んでしんなりしてきたら昆布を入れます。ペーパーで表面を拭き取ります。味を引き締めるための鷹の爪も1本入れますが、辛いのが苦手な方は省略してください。昆布は袋の近くに入れると袋を突き破ってしまうことがあるので、真ん中のあたりに入れてナスで包むようにします。鷹の爪はそんなに硬くないので、どこに入れても大丈夫です。ここで大切なポイントは、袋の中の空気をしっかり抜いてから口を閉じることです。ナスがひたひたに浸かるように空気を抜いて密閉すると、少ないお水でも全体に味が馴染んでくれます。口を閉じたら冷蔵庫で30分くらい寝かせてください。30分経ちました。ナスからたっぷり水分が出てきています。
今は浅漬け状態なので、半日から1日しっかりつけると味がより染み込んでいきます。昆布は刻んで一緒にお召し上がりいただいても良いですし、取り出して別のお料理に活用するのもおすすめです。今回は刻んでから一緒にいただきます。ナスの浅漬けの完成です。シンプルな味付けでナスのみずみずしさが感じられる一皿。お酢の効果でしっかりと漬物らしい風味が引き立っています。保存する際はナスがしっかりと漬け込み液に浸かる状態で保存してください。袋のまま保存する場合も空気をしっかり抜いて保存しましょう。冷蔵で 4,5 日ほど保存可能です。明晩は使用していないため、翌日になると多少の変色が見られますが、品質には問題なくお召し上がりいただけます。そこでナスの色味の変化を気にせず楽しめるアレンジレシピも合わせてご紹介します。ナスの浅漬けを 50g 用意します。すりおろし生姜を小さじ半分入れたら軽く混ぜ合わせます。すりごまを大さじ1。混ぜ合わせたら完成です。たっぷりのごまで和えることでナスの変色も気になりにくくなり、一味違った風味もお楽しみいただけます。余った漬け汁も無駄なく活用できます。漬け汁にはカリウムなどナスの栄養が溶け出しているため、スープとして活用すれば余すことなく栄養をいただくことができます。漬け汁を 200ml 入れたらお水も 200ml 入れます。野菜はお好みでプラスしてください。今回は冷凍しておいたネギを使いました。加える野菜の量によってスープの塩分も変わるため、味を見ながら濃い場合は水を加えて調整してください。沸騰しているスープに溶き卵を回し入れ、ひと煮立ちさせてから火を止めると、ふんわりとした卵入りスープに仕上がります。仕上げにお好みでごま油を小さじ1ほど入れたら完成です。漬け汁にお酢が入っているので、スーラータンのような酸味のあるスープになります。ナスの旨味が感じられてとても美味しいので、ぜひ作ってみてください。最後までご視聴いただきありがとうございました。